はい、いつもありがとうございます。パーソナルブレイクでタイガーエイトさん、はい、人気ありますね。うん、まあいいですよね、出方も。まあアップダウンは当然ありますけど、平均的というかアベレージは全然いいんじゃないかなと思います。はい、じゃあいきます。せーの、おお、マーキー。はい、マーキーもね、紙カードですけど、あのホイールになっててね、うん、いいですね。はいね、サインです。はい、じゃあ下ですね、見えないように。ちょっと待って、見えちゃうとあれなんで。よいしょ、はい、いきます。せーの、おお、これはかなり初期だ。1961、はい、ケイシー・ジョーンズさん。これは SGC だっけ。5点 EX ね、 EX ですけど、そうだね。おお、6162だ、フレア。5点でもまあセンタリングとここぐらいでしょねえ。カード自体全然ね、そこらのショップのストレージに入ってるような状態このくらいの状態にいっぱいあるでしょ、普通に。へえ、綺麗ですね。選手はあの存じ上げませんが、当時61年の時で30歳、そっから60年経過してますから、もうあのご存命でね、お元気でしたら90歳ぐらいはなってると。ほう、カレッジはサンフランシスコユニバーシティだ。カリフォルニア生まれで。アベレージ 7.6、6.5。うん。チームメイトにビル・ラッセル。ほう、サンフランシスコユニバーシティだ。そっかそっか。同級生。それか、後輩になるのかな。90歳ぐらいだもんね。後輩かもしれないね、ビル・ラッセルさんね。おお。ロサンゼルス・ラウンス、ディフェンシブ・ハーフバックやってたの。だけど、バスケットボールを最終的に選んだと。へえ。はい。ね、おお、他のカードを調べたくなります。はい、ということで、結構レジェンドね、古いカードも入ってて、とてもいいですね。うん、はい、ということで、こちらで今日ね、発送しますので、明日着予定です。お受け取り、よろしくお願いします。ありがとうございました。あ、ちょっと入れるから。おお、昨日も一回ね、ギルモアさん、あ、これでかいんだ。だからだ。あの、この枠、BGS と PSA の枠よりちょっとでかいんですね、SGC って。だから社長こう、社長っていうかまあ、梱包係の下に入れてたんだ。なるほど。はい、ということでこちらでね、発送いたします。またチャレンジ。ありがとうございます。